さあ、本日はですね、早速一枚メールを紹介したいんですが、先日、このコロナ禍において、結婚式を挙げる予定だったお二人がですね、どんどんこうスケジュールが変わっていっちゃって、二転三転して、結構大変な思いをしましたっていうので、ラジオ結婚式みたいな感じに偶然なっていったメールがあったんですが、その時のトークで、例えば、ね、まさにこのオンエアの日に結婚式あげますと。だけど様々な事情、まあ、コロナもあり様々な事情で、参列できないっていう方、結婚式がやっぱりできなくなっちゃったっていう方、でもこのラジオを通じてみんなでお祝いしましょう、結婚式あげましょう、なんてコーナーができたらいいよね、なんて話をしてたんですけど、一つメールが届きまして、本日7月10日、結婚式をあげる新婦の彩香さんと新郎のニューさん、ね、こちらのお二人にですね、弟くんのラジオネームホーリーくんからですね、お祝いのメッセージが届いております。代読させていただきます。京都府会社員男子24歳ホーリー、高校生の頃から聞いているリスナー歴7年のサイレントリスナーです。先日の結婚式の話を聞きメールをさせていただきました。私は今海関係の公務員をしており寮生活を送っています。私には3つ上の姉がいます。姉は2019年末に入籍、2020年6月に結婚式を挙げる予定でしたが、コロナの状況と姉お兄さんが医療関係の仕事のため2020年12月に延期になりました。がコロナの状況を見て2度目の延期が決定、そして当初の予定から1年越しの2021年7月10日に結婚式を挙げる予定です。弟の私はもちろん出席する予定でしたが、式場の地域がまん延防止等重点措置が出ていること、私が公務員で寮生活をしていることから、万が一のことを考えると出席は厳しいと上司に言われ、断腸の思いで欠席することになりました。欠席することを電話で姉に伝えると仕方ないねと言ってくれましたが、電話越しに泣いていて悔しさと申し訳なさで胸が張り裂ける思いでした。二人きりの兄弟で昔から仲が良かったので、結婚式には絶対出席したいという気持ちがあったので、まだ気持ちの整理ができていません。当日はリモートで参加予定です。直接お祝いすることはできませんが、リモートでも祝う気持ちは変わりません。長文になりすいませんでした。コロナ禍での楽しみは福山さんのラジオです。いつもありがとうございます。いえいえ、こちらこそ。どの曲も好きですが、一番好きな曲は You です。本日は結婚のお祝いにこの曲を、ということでですね、新郎 You さん、そして新婦彩香さん、その彩香さんの弟のホーリーからご結婚おめでとうございます。末永くお幸せにという意味を込めたメールとリクエストいただきました。これ事前にホーリー君の方には伝えておくので、ホーリー君の方からもし可能であれば7月10日の結婚式の現場でこのラジオが流れると、日本全国のラジオリスナーの皆様からのお祝いおめでとうがお二人に届くんじゃないかなと思います。気持ちがね。新郎優さん、新婦彩香さん、末永くお幸せに。
優しい。そう、歌おう。そのままでいいよ。そのままがいい。悲しい夜を覚えた今は。こんなに心震えるからあなたのそばにいるだけで。こんなに心焦がれるからあなたがそばにいるだけで。涙止む前にその前に迎えに行くよ。もう一度出会いを重ねて。そういう夢を壊れないように壊さないように愛することを覚えた今は。本当こんなに心震えるからあなたのそばにいるだけで。こんなに心焦がれるからあなたがそばにいるだけで。雨が止む前にその前に迎えに愛で迎えに行くよ。福山雅治福のラジオ。西暦2021年7月10日土曜午後2時です。改めまして福山です。先週から今週にかけまたも甚大な災害が発生しました。静岡県熱海市で3日午前大規模な土砂崩れが起きてしまいました。今なお予断を許さない状況が続いていると。亡くなられた方、そして今なお連絡の取れない方が多い状態というふうに伝えられています。不安な状況が続いていると思いますが、まずは何よりお一人お一人安全を確保なさってください。くれぐれもお気をつけてお過ごしください。そして連絡が取れない方とも少しでも早く連絡がつくことを願っております。そして熱海地方だけでは
ないというふうに伺っております。くれぐれも身の安全の確保、命が助かる行動に注力してください。この放送中も新しい情報が入りましたら随時お伝えしてもらいます。では福のラジオ、今日も最後までよろしくお願いします。福のラジオ、福のラジオ、この番組はキューピー、ダンロップ、楽天カードの提供でお送りします。いつも夏の色、僕にとってそれは夏野菜の色だ。レタス、トマト、ズッキーニ、そしてスクランブルエッグ、パンに盛り付けてキューピーハーフ、夏のサラダトースト、片手で食べるサラダ、朝の色を食べる、夏野菜が背中を押す。今日はどこへ行こうか。美味しくカジュアルにキューピーハーフ。マサハル福山、福のラジオ。東京 FM からお届け中、福山雅治、福のラジオ。さて今日はまずはですね、この最初のゾーンで、僕が今までデビューしてから、そしてこのラジオをずっと続けてきてから、きちんとお話ししていなかったことをですね、お話しさせていただければなと思っております。何かと言いますと、写真週刊誌に家族の写真が掲載されるということについて、どういうふうな思いでいるのか。まあ今まで僕はもうデビューして30年間いろんなね、掲載のされ方、こちらが取材をきちんと受けてない状態で掲載のされ方というのを写真週刊誌や憶測記事等々様々な媒体で様々なことを書かれてきた30年間でしたが、まあ今まではですね、こちらから触れるということはせずに完全スルーという姿勢でやってまいりました。それはなぜかというと、まあ日本においての芸能というもの、エンターテインメントというものの仕事に携わってる人間としては、まあこういうこともあるのかなと、まあそれもひっくるめたのがエンターテインメントなのかな。それとそういった記事を取り上げたり、そのこと自体を取り上げると、逆にその宣伝状態になってしまうっていう、こう、いかんともしがたい状態にも生まれるだろうなと思って、まあ完全スルーというのをずっと貫いてきたんですけれど、さすがにですね、子供の写真を撮られるということにおいて、そしてそれが掲載され、かつ販売物となって世の中に出ていくということにおいて、黙っているということはできないなと。いや、やっぱりね、その、どんな顔してるんだろうとか、どんな子供なんだろうっていうのに、まあ、興味がない人もいれば興味がある人もまあ、いますよね。で、興味がある人の興味を否定はしない、別に。そういうことではなくって、守られるべきものが守られてない気がするっていうことなんですよね。芸能人の子供だから、関心事だから、掲載するんですと。だけどまあ、デビューしてるわけでも何でもないから、まあ、モザイクで分からないようにしています。っていうのが、一つのこう、ルールみたいなことになっていて、だけど子供がまあ、幼稚園に通ってるわけですよね。でそこ毎日通るわけですよね。でそこ毎日通るその場所
で、全然知らない人が写真を撮っていると。しかもその撮った方、そしてその写真を掲載する媒体及び編集の方、様々な方が僕の子供の顔を知っている。かつ、まあ、今デジタルの時代なんで、データを持ってるわけですよね。全然知らない人が。そしていつでもモザイクを外せるような状態で、共有してるわけですよね。これって、とても怖いことだなと思ったんですよね。とても恐ろしいことだと。よくね、こういうのって、でも芸能人の場合は、取られちゃうんですよ。報道の自由の名のもとに、これは掲載されて仕方ないんですと。で、裁判も起こせますけれども、まあ、裁判するとかしないとか、そういうことではなく、意思表示として、これは嫌なことです。これはやめてほしいことです。これは、すごくストレスになっていることです。それを、芸能人だからっていうことで我慢して何年もこれから先過ごしていかなきゃいけないのかなって思うと、いや、それ違うなと思ったんですよね。子供を守っていくという立場に立った時に、なった時に、これは黙ってるっていうのは、ちょっと子供に対して説明がつかないなと思ったんですよね。子供に対して、きちんと説明できる状態、十分に納得してくれる状態っていうものにするのが親としての務めなのではないかなと思っていて、僕の仕事がこうだから、だからこういうことになっちゃってるんだよね。これは僕が、僕たち家族が我慢してればいいだけの話だから、我慢しようねっていうのは違うだろうと。だから嫌だなと思うことや、これは間違ってると思うんだよね、僕はっていうことをちゃんと子供に説明できる、子供が納得してもらえる状況を作るためには、違うと思ってることや嫌だと思ってることはきちんと発言し発信していくべきなんじゃないかと思ってるんですね。まあ本来はね、エンターテインメント番組ですから、このラジオっていうのは楽しい時間を過ごしていただくべく毎週放送してるんですけれども、言わなければいけないことはやっぱり伝えていかなければいけないのかなっていう、やっぱりラジオに集まってくれるリスナーっていうのはすごく僕のことを理解してくれようとしてるリスナーの方が多いので、あ、福山はこういうことをあえてスルーしてるんだなっていうことを十分理解してくれてるリスナーの皆様だったから、わざわざそういったことに関して記事に取り上げられてますよ、どう思いますか、なんてことは聞いてこなかったと思うんですよね、この30年間の僕とリスナーの関係の中で。だからそれは今もあって、だけどちょっともうこれ一線どころか随分超えたところに来ちゃったなと思っていて、こういう扱われ方や掲載のされ方っていうのは。なので、まあ今後もう同様のことがあれば、また僕も発言していくかもしれませんし、どうなのこれ福山っていうのがもしあったら、それはリスナーの方からも、もうそういったことをタブー視したり暗黙の了解で黙認してるわけでもないし、スルーするっていうこともなんか違うのかなというふうに思っているので、2021年のこの現在から未来において、まあ変わっていく時期なのかなというふうに思っています。では福のラジオ、いつも通りのエンターテインメントラジオに戻していきたいと思います。引き続きよろしくお願いします。マサハル福山福のラジオ、始まりがまた最上級の静粛性、快適性、そして最高レベルのウェットブレーキ性能、誇るタイヤは他にもあるだろう。しかし問題はそれらの性能が長く続くかどうかだ。ビューロは続く。最高レベルのウェット性能が長続きする。
そしてダンロップ史上最上級の静粛性快適性、ダンロップビューロ VE304、 理想のタイヤかもしれないと僕は思った。事故のない毎日を作りたい、ビューロ VE304 ダンロップ。ある日僕はドラえもんに聞いてみた。どんな道でもどんな時でも安心な未来のタイヤ、いつ生まれるんだろう。もうすぐだよ。事故のない毎日を作りたい、スマートタイヤコンセプトのダンロップ。マサハル福山福のラジオ。ツイッターはじめ各種 SNS でリスナーさん同士交流しつつ楽しんでいただきたい東京 FM をキーステーションにお届け中、福山雅治福のラジオ。さあ早速ですけど参りましょう、ふつおたリーディング。さあまずはこちらですね、長崎県の高校教員シュシュさん、54歳男子。はじめまして福山さん、はじめまして。私は長崎県で高校の教員をしております。6月7日に長崎県高等学校総合体育大会ハンドボール競技で福山さんの母校長崎工業高校が創部54年目にして初優勝し、インターハイの切符を手にしました。このハンドボール部を10年かけて指導してきた先生が以前勤めていた学校の元同僚で、彼が10年という長い月日で生徒たちと地道に作り上げたのがこのハンドボール部でした。ですが4月に離島へ移動、彼の後任は彼と私の教え子であります。選手たちはいろいろな思いの中初優勝を成し遂げました。長崎県は慶豊高校と長崎日大高校の2強が長年続いていましたが、これからは長崎工業の時代がやってくるかもしれません。ああなるほど、はい、後任がその元同僚のシューシューさんの元同僚である先生と、うん、シューシューさんの教え子の方が長崎工業高等学校のハンドボールの顧問になられるということだね。受け継いで、はい。なんか歴史あるね、大河ドラマみたいだね、なんかね。そうですね、戦国時代とか幕末時代とか、うん、なんかこういろんなものがつながって、人もそうだしね。そうですか。いや長校強いっすね、そのいろいろスポーツ。このハンドボールはあの新聞記事に出てたんですが、うん、長崎県では1982年から、うん、その日大、長崎日大と慶豊高校、うん、ずっとどっちかが優勝だったんですって。はいはい、二強だった、完全に二強だったんだね。だから30年以上ですよね、うん、40年ぐらいかな、うん、そこに今回長崎工業が食い込んできたと、穴を開けたと、うん、はい、積年の思いがねえ叶ったわけだね。こういった成功体験というのはすごくいいこう連鎖を生んでいくような気がしますね。いや素晴らしい、おめでとうございます。引き続きね、三強の中に入れるべく期待しております。あの久保さん、ちょっとこんな記事がありまして、はい、甲子園の話、今年の岐阜県の予選、うん、岐阜県では高校野球連盟に68校が加盟しているらしいんですけども、うん、1校だけ出場しなくて67校になってそうなんですね。ほうほうほう、はい、で出場しなかったのが郡上北高校というところなんですが、うんうん、そこが野球部がなんと部員が1人で、うん、上平光太くん、うん、1人で黙々と練習しているけれども、やっぱ1人だから甲子園予選出れなかったっていう記事があったんですね。この彼がまあ小学校の時から夢はプロ野球選手という思いでずっと練習続けて、中学校の時には全国大会も出たと、はい、だから実力はちゃんとあってしっかり練習してる彼なんだけど、まあ通学距離とか成績を決めて入ったこの高校、郡上北高校には野球部が誰もいなくて、まあそれでも腐らずに
顧問と監督の方と2対1でずっと練習をやって、野球部自体はあったんだ、でだけど誰もいないってことですね。誰もいなかったんだ。ああ、はい、そうなんだ。もしかしたら入れ違いで皆さん卒業しちゃったのかもしれないですし、なので今回試合にはもちろん出れなかったという記事なんですけども、うん、やっぱ寂しいと思うんですよねこういうのって、うん、でも寂しくならないようにこの光太くんは福山さんの甲子園を聞きながら、うん、ずっと頑張ってきてたそうです。お、甲子園とあの、はい、この記事ね、あの、はい、オフィシャルヒゲダンディズムの宿命、はい、そうです、これはネット甲子園ですね、はい、そうですか。こういう高校球児の方もいらっしゃる。いやもうなんかね泣けますね。ねえ、この写真の笑顔がまたねえ、ひたむきさっつうのはこういうことを言うんだね。まっすぐさっつうのはね、うん、で日々の課題が体作り、はい、って書いてあるね。また来年とか部員が入ってくることを信じながらトレーニングをしていますから、そうね、目下の課題は体作り、うん、プロテイン、うん、牛乳を飲んで白ご飯を丼2杯は食べるようにしてると。この1年入部当時より3キロ増えたと、うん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 、でも身長155センチで体重49キロ、うん、あ、まだ細いですね、うん、はい、まだ伸びるんじゃないですか身長。まだ伸びますね、高1だもんね今ね、はい、もっと伸びると思いますよ。あとまあ体重もちろんね増やすの大事だけど、うん、まああのあんまり無理のない程度に筋肉がつけられるトレーニングができるといいですよね。ああ、あんまりこう ね負荷かけすぎるとその関節だったりとか、うん、ね、どうしてもその高校生の頃に頑張りすぎて怪我を抱えたままプロ野球に行くっていう方も多いと聞いています、うん、なのでなるべくね、あの怪我しない程度のトレーニング、体の強化やってもらいたいですね。いや寂しくならないように練習前のアップでは甲子園、福山さんの甲子園やオフィシャルヒゲダンディズムの宿命などを聞きながら気持ちを上げていくと。いや嬉しいですね、うん、やっぱり作る人間って僕自分で思ったんですけど、まあ、よく思うんですけど、はい、一つのテーマでやっぱり誰か一人を思い浮かべて作ることが多いんですよね、うん、誰か一人のために歌った歌こそが1万人10万人100万人に届くっていうふうに思ってるんですよね。やっぱそれはジョン・レノンという偉大な才能がマザーという歌で自分のお母さんと自分のお父さん、まあ、非常にそのこの人って明確に作って歌ってるんですけど、まあ、その歌がもう時を超えて海を越えて僕自身の胸に刺さったように、やっぱり誰か特定の個人を思い浮かべて作る、まあ、僕もその甲子園というのはやっぱある一人 の誰って名前を決めてるわけじゃないんだけど、うん、こういう高校球児っていうのを僕は勝手に設定して、はい、ただ一人の高校球児をイメージして歌ってますから、だけどまた違う届き方というか、この歌の登場人物はチームがある登場人物なんだけど、甲子園という歌の登場人物はね、だけどこういう風に光太くんのようにね、チームはないけれども一人だけれども野球を心から愛し頑張ってる光太くんに届くっていうのはやっぱりこう作り手の想像力を超えたところに作品っていうのは旅立っていくんだなっていうのを逆に教えてもらって、僕はものづくりのまた勇気をいただきましたよ光太くん。いや先生たちもいいね、児玉監督、高橋部長、2人とも若い24歳だって。そうだ、そんななんか捨てたもんじゃないね若者もいきなりおじさんみたいになっちゃってるけど、監督も校長20代だったからね。だってさ、うん、児玉監督と高橋部長は2人とも24だから、2人足しても俺より4つ下だから生まれた時も福山さん有名人ですねいやまあまあまあデビューしてましたね捨て
たもんじゃないね、日本の若者もこれ泣けるな。児玉監督、高橋部長、そして高田君、我々福のラジオは郡上北高校の野球部を応援しています。僕は想像する、想像を止めない、夢の舞台で全て出し切り、君と笑ってる、君と泣いてる、届かなかった、わずか一歩のその差は果てしない道だと分かっているけど、それでも僕は行くのだろう、近くて遠いそのあと一歩を目指して、何度も何度だって憧れから逃げた、なかった忘れないよ、僕らぶつかったり励ましたり、傷ついても一人じゃなかったね、僕は想像する、いつか家族ができて子供にも自慢するんだ、仲間と予選が始まっている全ての球児、また今年も暑い夏、心がね、心が燃える夏になることを願っております。くれぐれもコロナに感染には気をつけながら、精一杯素晴らしい試合を期待しております。お送りしたのは福山雅治で甲子園でした。マサハル福山、福のラジオ。アレキサンドロスの川上洋平です。僕が担当しているプログラム音おかし、その時の気分に合わせた意図おかしな音をセレクトしてお届けしているから音おかし。さらに番組オリジナルステッカーをプレゼントしているクイズもあります。この後3時からは音おかし。マサハル福山、福のラジオ。毎週土曜午後2時は東京 FM キーステーションに全国つつ裏裏へお届け中、福山雅治福のラジオ。突然ですが、私福山のライブに行ったことありますというあなたにも、実はまだ一回も行ったことありませんというあなたにも、ぜひ聞いていただきたいライブなお知らせ。来週7月16日金曜から7月18日日曜の3日間、 YouTube 上で様々なアーティストのライブ映像が楽しめる YouTube ミュージックウィークエンドボリューム3、こちらに福山雅治参戦決定な。すごい、ありがとうございます。配信はですね、7月17日土曜の21時から22時という素敵な時間帯いただきました、ありがとうございます。ご覧いただけるのがですね、2014年から2021年に開催されたライブからよりすぐりのライブパフォーマンスを集めた福山雅治グレイテストライブコレクション2014-2021。 さあこちら配信セットリスト VS2013 ハロースコール最愛家族になろうよ虹聖域
ゼロ革命新音桜坂、まあ、あのちょっとセットリスト若干変更になるかもしれないんですけれども、あの楽曲の内容としてはセレクションとしてはこのセレクションでお届けしたいと思っております。これは結構いいテイクだったねっていう、演奏的にも映像的にもパフォーマンス的にも、はい、これいいんじゃないかな、よかったねっていうやつを、まあ自画自賛でございますが集めてみました。あ、実はこういう見り方ってなかなかないですね。そうだね、ないっすね。このライブのずっと流れで、このライブのセットリストでってずっと見ること多いから、うん、よりすぐりです。ナンバーワンズっていうか、それぞれ良かったのをボンボンボンって持ってくるって。そうっすね、強いっすね、すごいな。これはいけてんじゃないのって自分たちで思えるやつを選んでみました。ぜひご覧ください。では本日ラストにもう一枚ふつおたレデンガー。埼玉県のですね、トレンティーノ君、男子43歳、会社員。先日の放送ごめんね父ちゃんを聞いてとても気になることがあり、メールを送らせていただきました。リスナーの方が受験に失敗、ご両親に責任転嫁をして、もっと頭のいい親のもとに生まれたかったとの発言に、福山さんはリスナーさんを小さいと感想を述べてらっしゃいました。実は僕も両親に同じ発言をしたことがありました。そうなの。ただ僕の両親はその際、自分だってな、じいちゃんばあちゃんが頭良ければもっと優秀だったんだよ、そしてお前だって頭が良かったはずだと、まさかの祖父母への責任転嫁の反論をしてきたのです。先日の放送を聞いて、僕が人間として器が小さいのは遺伝なんだと妙に納得してしまいました。福山さん、僕のこの器の小ささがもし遺伝であるとしたら、どうしたら器の大きな人間になれますか。これからも楽しい放送をお願いします。これね、僕もあの僕はね、基本的に自分の放送っていうのは必ず聞くようにしていて、それがタイムフリーであるとか、まあ、リアルタイム視聴だったりとか、まあ、いろいろするんだけど、これ聞いていて非常に強いワードでしたね。もっと頭のいい親の元に生まれてたら受かったかもしれないんだよみたいなことでしょ、はいはい、あれは強い言葉でしたね。強いワードですね。すごい飛び出してきたもん、あのワードだけが。ラジオから飛び出した。ラジオから飛び出してきた。しかしこのトレンティーノさんのご両親も面白いです ね、うん、ね、素晴らしい切り返しですよ、うん、やっぱり器がちっちゃいのとは違って、なんか起点が効いてますよ ね、うん、トンチが効いてるというか起点が効いている。で、まあ、器は小さくはないですよ、トレンティーノさん。ちゃんとそうやってご自身で自覚をお持ちでいらっしゃるということは、そこまで小さくはないと思います、うんうん、器自体、うん、僕の方がはるかに小さいですで、思うのがその器というものに関して思うんですけど、器っておそらくもう僕らの年になるともう固まっちゃってて柔軟性がないんで大きくなることないと思うんですよね。40、50、はい、うん、で僕ももう自分として小さいと思ってんだけど、自分のことを器が、だからといって器を大きくしようという努力はもうしてないっていう自分もいるんですよ。そうなんですね、もう、うん、それよりもこの小さくても小さくてもいい、いい器にしたいと思って、この器を磨いてみたりとか器を掃除してみたりとか、うんうん、入ってる中身をちょっと取り替えて新しいものに変えてみたりとか、うん、そういった作業をするようになりましたね。どうなんですか、今の美さんは。僕自分のこと器ちっちゃいなとしか思ってないので、うん、はい、もうそれは諦めましたね。今の美さんは器の大きい小さいというよりは、網目が結構大きいような気がするんですよ、ね、それはあの器とかじゃなくて、網ですか。仕事とか生き方に対することですよね。いや、生き方はそこまで僕もそんなこう言えないんですけど、まあ、あの原稿とか通気性はいいと思います。通気性、そうですね、網目が結構大きめではありますか、ね、あ、なんかいっぱいあります。だからそういう意味ではですね、細かいものはこぼれていくんだけど大きいものしか残らないんです。ありがとうございます、フォローしていただいた気がする。魚とかね、大きいもの、大事なものだけど、小魚はいっぱいこぼれ落ちていくんだけど、砂利とかそのちっちゃいことは気にするな。ちっちゃいことは出ていっちゃうんだけども、大きいタイとかそういうね、イカとかタコとかあのサザエとか大きいのは入ってるんですよ。
福山さんはそういうのを逃さない、細かいな。いや僕はだから全部入っちゃってるんで、うん、あの入れ替えないと、あ、なるほど、ストレスになるんですよね。常に気になるものをね、こう器から取り出して、器からもう洗って、はい、新しいものを入れ替えていかないと、はい、中に入ってるものが傷んじゃうんですよ絶対そっちの器の方がいいな。いやいや、よくないんですよもう。ふつおたリーディング、どんなエピソードでもお待ちしております。私福山に聞かせてくださいね。番組の途中ですが、ここで気象情報です。鹿児島県に発表されていた大雨特別警報は先ほど大雨警報に切り替わりました。気象庁は引き続き土砂災害や低い土地の浸水、河川の増水や氾濫に警戒するよう呼びかけています。鹿児島県の大雨特別警報は大雨警報に切り替わりました。以上、気象情報でした。どうかよ我々に従え、魚なら排除してしまうまで、支配するのか同情圧力で、だが心は叫ぶ、屈してはダメだと、さあ風よ吹け、さあ風止まれ、私に革命を起こせ、本当の声を本当の言葉で、私だけが私を変えられるのだと、決断の瞬間はいつだって怖くて、それでも自分に嘘はもうつけない、正義が明日は楽になるたり、誰かの希望が誰かの絶望になったり、時代は無国目撃者ではなくて、ただ自分が無国当事者になれるか、さあ旅だと三新世界へ、私よ今私に戦いを挑め、恐れながらも迷いながらも、振り返るなそこに答えはないのだろう、いくつの失敗といくつの間違いが、一つの正解へ一つの確信へ変わる。さあ、お送りしているのはですね、アルバムライブアキラ、ね、7月28日に発売になります。そちらのですね、音源をお届けしています。革命です。グレイテストライブコレクション YouTube さんの方でもこちらのライブ映像ピックアップしておりますから、ぜひご覧になってください。まあ、小革命はね、やっぱり少しずつちっちゃい革命は起こしていった方がいいとは思うんですよ。ただもう器を広げようとか大きい人間になろうとかっていうのはもう諦めましたね、僕はやっぱこう20代30代のうちに、うん、そうそうそう、それまだね、器の、柔軟性がある20代30代のうちに広げといた方がいいと思いますもうね、なんか硬くなってきちゃってこれは大きくするのは結構大変な作業。大きくしようとすると壊れちゃうと思うんですよ、器がバリンって器のない男になってしまう。もうなんかアホになっちゃうと思うんですよねなのでもう今のこのサイズの器を磨いたり掃除したり中身を入れ替えたりっていう風な、そういう小さな革命にしようかなと思っていますまあ歌ってる内容は結構大きなこと歌ってるんですけど、すごいでかい革命ですけど
まあ、これほら、三国志さんの歌でございますから、はいね、僕はそんな劉備とかそんなんじゃないっすから。僕はもう、福山ですから。お送りしたのは福山雅治で革命 from アルバムライブアキラバージョンでございました。雅治福山福のラジオ、どうも DJ 楽天カードマンです。今日ご紹介する曲は人気シンガーソングライターラクコでネイルするよ。Let's go. 君にメールするよ、忘れないうちにメールするよ。君にどうしてもどうしても伝えたい大切なことがあるから、この空いた君が楽天カードで使った金額を。感動的な曲です。詩がいい。そう、楽天カードはご利用内容を確認できるお知らせメールが届くんです。使いすぎの防止や不正利用の発見にも役立つ、とっても便利で安心なサービスなんです。 DJ 楽天カードマンでした。東京 FM をキーステーションに全国38局をネット、福山雅治福のラジオ、エンディングのお時間です。さあ、お知らせスケジュールその他いきましょうかね。先ほどもお話しさせていただきました福山雅治 30th Anniversary アルバムライブアキラブルーレイ &DVD が7月28日水曜日に発売決定となっております。映像特典としましてはですね、バックステージの模様を追いかけたメイキング映像を収録しています。いかにしてあのコロナ禍でこのライブが出来上がっていったのかという、その流れが分かるようなメイキングになっているかと。そしてスペシャルアンコールブロックとしてファンクラブ会員のみに披露されたディア恋の中が収録されます。映像の方もですね、グレードアップしております。さらなる編集と CG もカラコレも加わっております。サウンド面ももちろんもう一度スタジオに入り直してアップグレードさせております。お楽しみ。コークキッチングッズ第2弾アイテム販売中。福山屋ニューアイテムクスノキ香りシリーズ販売中。キューピーハーフテレビ CM サラダトースト夏編オンエア中。ダンロップテレビ CM 理想のタイヤかもしれない編他オンエア中。アサヒスーパードライテレビ CM ビールのうまさ編が絶賛オンエア中でございます。福のラジオ、いつでもあなたからのメッセージ待っています。番組ホームページからどんどん送ってください。番組の公式 LINE アカウントでも随時番組情報を発信していますのでよろしくどうぞ。そしてラジオでございます。毎週月曜から金曜24時からは Z ストリーム、東京 FM のオーディオプラットフォームオーディでは地底人ラジオを配信中です。では今週の一言本音です。東京地方には4度目となる緊急事態宣言が発令されます。引き続き緊急事態宣言地域となった沖縄とともに8月22日までをその期間とするとのことです。千葉、神奈川、埼玉、大阪も引き続きまん延防止等重点措置が延長して適用となりました。これを受けてオリンピックの都内での競技、都内での競技は全て無観客での開催ということになりました。そのいろんなことの決定の仕方というのが、こう何かリーダーというものが、誰かいて、例えばまあリーダーがいなかったとしても、こうリーダーシップを発揮するようなチームがいて、そのチームの意思決定であれば、まあ不安かもしれないし間違ってるかもしれないけど、でもそのチームが決めたことであれば、リーダーが決めたことであれば、国民として、都民として県民としてそこに従っていこうというような空気ではないっていうのは、どうしたものかなという感じですよね。まあこれが民意というものを受けた、民主主義のあり方なのかと問われると、なんかモヤモヤっとしたまま、いろんなことが進んでるなという感じがします。引き続き、ラジオは変わらず、いつもと、同じスタイルでお送りしていきますので、
エンターテイメントしていきたいと思っております、ラジオは。医療従事者の皆様、エッセンシャルワーカーの皆様、そして、このコロナにおいて、様々なことが影響を受けている。まあ、これは僕らもそうなんですけど、ライブ等々、本当に大きく影響を受けてるんですけど、何かやれることはないか、引き続き、踏ん張りながら、知恵を絞りながら、エンターテインメントしていきたいと思っております。エンターテインメントをクリエイティブしていく、ということでしょうか。引き続き、ラジオは毎週必ずこの時間にお送りいたします。ここまでのお相手は福山雅治でした。では来週またこの時間まで。バイバイ。好きなこと仕事にして、好きなもの手に入れて、もしものなんてさ何一つないんでしょう。そう聞かれるたびにあれこれ切ないしてるけど、でもどんな言葉だって納得してもらえなくて、何か違う気がして、一番新しい自分が一番好きな自分だったらいいって、もちろんそれなりに疲れもするけど、喜ぶ顔が楽しむ顔が欲しいんだなって最初からずっとね。福山雅治福のラジオ、この番組はキューピーダンロップ楽天カードの提供でお送りしました。君にプレゼント選ぶのって難しい、でもその気持ちこそが何よりのプレゼントかも。ともあれ時間がない、いつも仕事が追いかけて。お家でもオフィスでも電気は欠かせません。でも地球も大切にしたいですよね。実質 100% 再生可能エネルギー、CO2 排出量実質ゼロ、ご家庭用のコスモ電気グリーンと法人用のコスモ電気ビジネスグリーン。ご家庭用のコスモ電気グリーンは料金も嬉しい、環境保全活動も支援できます。ウェブからお申し込みも簡単、コスモステーションでもご案内しています。さあ日本中をグリーンオン。心も満タンにコスモ石油。皆さんこんにちは、ヒロサリスです。土曜日の午後は日清 MCT オイルプレゼンツヒロサリスのサンド日和、いつもの街の新しい魅力が見つかるかも。今日はお台場をお散歩、この後すぐ2時55分からです。行ってきます。駅まで送ってくよ。いいよ。いいって。大丈夫だって。なんで？だって駅まですぐじゃん。じゃあゆっくり歩こう。え行く、うん、駅地下で幸せな暮らしを。コーリッチ続々オープンハウス。どうして彼と結婚しちゃダメなの？だって聞いたこともない会社よ、つくも物産なんて。つくも物産有名じゃないか。え父さん、あのラジオ番組のファンでね。あなたの会社を聞いたことある会社へ、ラジオで CM 流しませんか？東京 FM。 覚えてもらうならラジオです。あなたの会社の商品やサービスを東京 FM で PR しませんか？資料請求はお気軽に、メールで cm@tfm.co.jp cm@tfm.co.jp まで。日清 MCT オイルプレゼンツ、ヒロサリスのお散歩日和。ホップ
プステップ MCT 日清 MCT オイルの提供でお送りします。7月になったらやっぱり海が見たい。日清 MCT オイルプレゼンツ広瀬アリスのお散歩日和、今日も一緒にお散歩気分を味わいましょう。さあ今日は先週お伝えした東京で海が見える場所、そうですお台場です。ゆりかもめに乗って青海南ふ頭公園にやってきました。